ろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。あ、すごい、すごい大勢様が来てくれて、いや思ったよりね、大勢でした ね、 ね、な噂だと8人って噂だったもんね、お客さんね。いやすごい、よかった。すごい、ありがとうございます。いや、君たちあれでしょ、今日大阪に来たんでしょ。私とあの宮地さんは今日あの8時半の新幹線乗ってきたんですけど、はい、兄さんだけは違うんですよね。もうね、やる気が違いますよ、うん、昨日から大阪に来てますよ。昨日浅草演技ホールの夜の出番を終えて、今手叩いた人いるけど、うん、やる気があったわけじゃなくて朝寝坊しすぎるから早く前乗りしただけですよ、ただ単に。今すごいんだから、落ち研ってもうすごい、もうなんか若い子入っちゃってさ。いや当たり前だよ、学生なんだから。なんで大学の落ち研にああいうおじさんがすいません、私あのやっぱ落ち研になるのが夢なんで、若い子に決まってんだろうがよ。やろってんで飯取られたよ。飯取られたか。おう、減ったうちが天ぷら屋で飯取ってない。あれあれじゃねえやな、しっかりしろよ。新幹線の中で開けると周りはもうゴーゴー行っちゃってくれみたいな、そんな感じで豚が豚食ってるみたいな、そんな感じで。お母さん笑いすぎですよ。おう、ごめんよ。うわぁ大丈夫かおい。調子こいちゃってプールサイドでくるっと回ったら足滑らしちゃって、うわーって落ちそうになったら、僕に捕まれーっつって、二人でバンボーン。ぼやっ、